今何も聞こえない、何も聞こえない、シンサーライオットで何か聞こえる、後ろの CM とかが今それでバックで流れるんですけど、わざと今スタジオの音だけにしてるので、うん、オープニングだけ聞こえるようにします。わかりました。はい、ちなみに試しに音量チェックで連絡します。待って、何日になるの、何日になるの、こんな音量、うん、何日になる、12月12月じゃない、あ、12月じゃ、2月1日、2月5日じゃないですか、5日、5ですね、5日、これ1月だから、そうそうそう、はい、2月の5日です、ね、はい、では10秒前、最初のスタートは僕でいきます。はい、お願いします。はい、5秒前、3、2、1、ではあといつもお願いします、はい、こんばんは、2月5日月曜日、時刻は夜8時ちょうどになりました。私たちの元気な源、美女の掟の時間です。この美女の掟は沖縄や宜野湾市に根ざしたホットな情報をお届けする番組です。今日のパーソナリティはメイクアップアーティスト、私三津こと大城三津代、はい、そして旧建築士ゆうりんこと上村さゆり、はい、コケゴッコハウスリーエイこと池原リエコです。なんかね、はい、うん、今日はこの3名かな、そう、うん、あら、みっちゃんはツイキャスお願いしますね。はい、よろしくお願いします。はい、はい、さてですけど、先週はね、ね、なんか既視感デジャブーが、うん、うん、そうね、先週ですか、先週の火曜日、あの、私たちはヤンバルまで行ってきまして、うん、しっかりと研修、あの、良かったですね。何が良かったかわかんないんだけれど。収録やばいですね。やばい。一応ね、あの、みんな変身したんですよ。あの、うん、上着を脱いだり着たりとかして、なんとか、あの、身を変えて、ということで。なんか有利変わらないような気がするけど。あの、ちゃんと上着脱ぎましたよ。うん。あ、あとね、3つ、あの、はい、2月5日じゃなくて2月5日です。どうでもいいことで。はい、では、ツイキャスもいっぱい来てますね。はい。パカポさんが、こんばんは、ということで。こんばんは。美女のパカポさん、美女の皆さん、こんばん、ワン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 。2月5日、ニコの日ってさっきやっていましたよ。しかし、雨降らないですね。いや、来週は降ると思います。定時出席、高坊さん定時出席ですね。ってことで。なんか一週間が早いですね。ね、そうですね。本当にあっという間ですね。うん、強引矢のごとしですね。マスクがないだけということで。コシさん、おはじめましてかな、ね。うん。こんばんは。こんばんは。いらっしゃいませ。はい、あの、美女の掟でございます。ようこそ。ようこそ。もうね、何でしょうね。なんか打ち合わせなしの、うん、収録って怖いね。ですね、今日の掟、うん、掟何でした？苦手なもの、得意なもの、はい、ということで、お願いしておりましたけど、で、ツイキャスができるとは思っていなかったので、の先回りしてもらったんですけれど、簡単に読み上げますね。得意なこと、苦手なこと。ということで、トロモンさんが得意なこと、いたずら。かわいい。はい。タカボさん。泥棒は得意です。あなたのハートを盗みます。ということで、その後なんかいつも窃盗未遂で終わってますってことで、あ、それはいいことだなと思いますね。トロンボーさんが苦手なこと、仕事。あ、まあ誰もそうでしょうね。
はい、これから、みっちゃんが得意なこと、占いとカラオケ、ということですね。はい、これから先に、あ、特に、カッポーさん。特に思い浮かばないな、得意なもの、苦手なもの、別にゴキブリとかも普通に殺せるし、ヤリモリも別に苦手じゃないし、得意なものこれといって思い浮かばないということで。まあちょっとのゴッキーが来る季節になったらぜひ来てもらおうかなと思いますね。大体ねゴキブリ派とヤモリ派に分かれるから、うんうん、そうですね、うん、どっち？私はゴキがダメですね、うん、ヤモリもなんか大きいのは嫌だけど、ヤモリは大丈夫かな、うんうん、私もヤモリ大丈夫、見る分には大丈夫、うん、触れない高ぽさん、得意というか好きなものは、笑いを発する、求めること。いいね、謎かけとか、ダジャレとか、ということで。うん。そうですね。いいですね。そういうこといいですよね。うん。じゃあ、じゃあ、リエから聞こうかな、得意なもの。いや、待って。思い浮かばない。後回しでお願いします。はいはい。高坊さん、もう座布団たくさんあるのでいりませんよって。もう G ショックだよねって。うん、ね。G ショック、確かにあり。じゃあ、ミツから。私もね、まあ、料理すること好きなんですけど、うんうん、まあね、うん、ただ料理作るだけじゃなくて、あるもので作るっていう、冷蔵庫を開けて、ちょっとあるものでパッとなんか作るっていうのが、まあ得意かな。うん、そうですね。主婦の鏡。うん、うちに来た時も、何も、なんか作ってって言うと大体作ってくれるので。なんかね、何かを作ってって言ったら、なんかね、これがない、うん、あれがないっていうのがね、なんか普通かな、みたいな、ね、はい、なるので。あるもので作るっていうのが楽しいですね。そうそうそう、うん、ねえ、すごい。私もなんか野菜炒めぐらいになっちゃう。うんうん、野菜炒めは何入れてもいいからいいんよね。ね、そうそうそう。あるお肉とある野菜と。うん、で、最後に真ん中に目玉焼きを落とすと、息子はちゃんと喜んでくれるので。ロコモコみたいな感じなのかな。フライパンのまま出します、頼んで。あ、いいね、うん。それね、うちのおばあがよくやる手ですよ、ね。私もやるけれど。ワンパン料理ですよね、うんうん。あとね、苦手なものが英語かな。なんかね、うん、こないだね、やっぱり豪華客船乗って思ったんですけど、うんうんうん、本当になんで、うん、なんかもうちょっと勉強すればよかったなって。うんうん、やっぱりクルーはね、大体、うんうん、本当にね、そうそう、英語使っているので、もうなんか手振り身振りでね、そうそう、翻訳機使おうと思ったら結局ね、電波が、そうそう、電波が届かないから使えないんですよね。しまったと思った、うん、本当に英語ってなあれですよね、なんか、なんだろう、苦手意識があって、うん、実際外人さん来たら喋れないみたいな、うんうん、だけど後で考えると、うん、あ、こう言えばよかったかも、こう言えばよかったかもって、うんうん、割と単語は知ってるじゃないですか、うんうん、みんな、だからなんてちょっと勇気が出せれば、うん、もうちょっと喋れるのにって思いますよね、うん、なんかね、友達が、うん、まあ、英文化出て、うん、まあ、軍の中でやる、うん、ブリオのなんかあるじゃないですか、はい、なんか英会話教室とか、うん、したらなんかすごい訛ってたのが分からなくて、うん、そのまま覚えてしまって、うん、してアメリカ旅行行ったらなんて誰から習ったのみたいな。全然通じないよって言って、あれからもう怖くて発生ね。苦手意識ついちゃったんですね。っていうのがあって。うん、まあ、私の父は英語の先生だったんですよ、高校の。うん、フランス語も喋れたので、うんうん、なぜ誰も喋れないって感じですね、うん。もうお父さんに任せようみたいなね。任せるとね、どうしてもね、うんうん。うん。なんですよ。そう、息子が、保育園と幼稚園に行ってるんですけど、保育園の時の先生がみんなフィリピン人だったんですね。だから、やっぱ普通の英語と違うので、英語で喋ってくれてるんですけど、本当聞き取れなくて。でもなんかフィリピンの英語ってすごい綺麗な英語って言うけど、田舎ってやっぱり違うのかなですかね。なんかよくね、言われるのが日本人の英語、スペイン訛りがあるっていう。あ、
スペインって感じするんですね。へえ。だから、ね、あの誰から習えばいいのって感じで、あの幼稚園の留学いた人から、うん、あのなんか、はい、そこのいたあのアメリカ人から、うん、スペイン語習うといいよって言われた。へえ、うん。もうそういうあの名張りになってるから、うん、きっと大丈夫だみたいな言い方されたそうです。うん、幼稚園の先生は、うん、あの英語のちゃんとアメリカの先生がいて、うんうんうん、綺麗な発音で教えてくださったんですね、うんうん、でだからとっても綺麗な発音で、うん、あのワニを言うんですよ、アルゲイラーみたいな、それは上手なんだけど、うんうん、でも結局なんかね、うんうんうん、勉強しなくてあんまり英語はやっぱ苦手みたいです本人は、うんうんやっぱり英語でかできただけでちょっとね、うん、仕事のある枠も広がるかなってすごい思いました、うん、だからもう英検取ってってもう受験前だし、うん、英検取ってって言ってなんか絶対嫌だとか言って、うん、なんかアプリでフランス語を勉強してた、うん、なんでフランス語が一番難しいって言ってねーそう、うん、ウィとかサバとかなんか一番いいねまたねブーってね、うんお前へそ曲がりかですよね。うんうんうん、いいんじゃない？フランス語。フランス連れてってもらおう。カープボーイさん、綺麗にしゃべろうとするからダメなんだすね。アメリカ人が喋ってる日本語のレベルの英語でも別にいいと思うんだけど、そう思うんですけどね。確かに。結構、日本人は綺麗のイントネーションにこだわるかなって。というか、言ってることが分かんないのが悔しいんですよね。そうそうそう、うん。聞き取れないですよね、うん、なかなかね。なんかね、喋ったとしてもね、あっちから帰ってきたら、これね、うんうんうん、もう、なんか喋れなくなるよね。そう。うん、一応ね、この間、うん、船に乗った時に思ったのは、うんうんなんだっけドリンク、フリーフリーそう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 。もう、ね、フリードリンクをつけたもんで、うんうんこれはフリーなのか。そうそうそう。そうそうそう。またフリーじゃないのもあるんですね。のもある。うん。10ドル以下のものがフリードリンク。うん。とは限らなくて。その中でも。例えば、そう。例えば、ハイネケンは無料だけど、バドワイザーは有料なんですよ。へぇ、うん、その中に入ってるんだよね。そう。うん、なるほど、なるほど。そんなことね、旅行者の人教えてくれないもんだから、旅行者意外と当てにならなくているんだけれど、うん。で、結構ね、あと、まあ、私なんかが、17時が夕食だったんだけれど、遅れたからって、ね、じゃあ、上のバフェねって言われたんだけど、と思って、とりあえず行ってみたんですね。そしたら、ここはもう入れないから、6回行ってくださいって、同じメニューだからって。それで6回行って、普通に、フルコースで出してもらってっていう感じで。私たちは6回行ってないんですよ。だからね、全然まあ、乗船券っていうのがね、うん、前の日に届いた人もいて、そうそう、もう全然読んでなかったりね、っていうのがあったりして。私、届いてたけど、全然読まなかったから。だから意外とこのね無料で食べられるレストランっていうのが2カ所あったんですね、はい、だけどねバフェの今度15回っていうのだけしか行ってない人もいて、うんうんうん、そこを読まないといけないよね、うん、へえ、ちゃんと読んでないと損しちゃったりするね、もう1回行きたいな、ね、完璧だ ねもう一度行ったらもう1回行ったら多分もう完璧、うん、次は私も行きます、うんうん、じゃあ何月に行く？もうすぐだって沖縄発なのはもうね、うん、もうちょっとだからそうなんですね、はい、船が15階だってもっとありそうだなーでもということで、うん、そう15階って階層がね15階まであったんですけれど一番上はやっぱりあれですね特別、うんヨットクラブっていうね。ヨットクラブってなんか、ね、すごい、まあ、ファーストクラスのさらに上みたいなところがあって。全部なんか入るところから違うみたいな。うん、そうそう。うちらは入っちゃいけないんです。そうなんです、ね。そうそう。わお。全然違う。まあ、カジノとかもあったんですよ、だけど日本ではね、できないじゃないですか、うん、台湾海峡に入った時にアナウンスが流れて、うん、ただいま台湾海峡流れ、ね、途中でねカジノオープンです、
あ、だから、あの、得意なもの。あ、得意なもの。うん、得意なもの。はい、得意なもの。うん、なんだろう。ね、うん、私ね、学生の頃っての結構編み物とか得意だったんですよ。今、編み物やってる人がいない。そうですね。うん、私も編み物は結構好きでやってました。うん、あ、リエは今でもやってるじゃないですか。今やってないんですもん。うん、あの、メガネかけられてもそう、なんかレース編みとかもやって、うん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 、そうそうやってましたね。そう、だから夏休みとかの、うん、宿題みたいな、うん、でっかい編み物を出してみたりとかしてたんですけれど、うん、最近のね、娘とかにあれすると誰も編み物やってないって、うん、教えてもなんか興味なさそうで、つまんないなと思いながら。そうなんですね。うん、で、私の友達、編み物の先生やってる人がいるんですけど、お母さん世代がやっぱり編み物知らないそうです。だから、そうなんですね。うちの母とかもだからレースのものが結構あって、うんうん、私お店にサロンで使ってるんですけど、うん、なんかこんなのも編んでたんだってめっちゃなんか、意外とうちスタッフ若い子多いんですけど、割と手芸好きな子多いですね。じゃあなんか同じようなのが集まってきてる。ね、そうそうそう。そうそうそうかもしれない、ね、またね、みんな美人ちゃんでね、そう、もちろんみんな可愛いんですよ、そうよね、みんないい子で本当に、ね、あ、そうね、さっきの話ですね、うん、やっぱカップオイさん、マイケル・ジャクソンとかしか撮れないようなベラボーに高いとこなんですね、そこ、外でもということで、そうですね、一泊何十万とか言う出ましたからね。なんかお友達がそこにね、いたらね、ちょっと遊びに行けたりとかするのかなーなんて思いましたけど。カポーさん、昭和の学生の、うん、女の子のプレゼントの定番ですよね。手編みのセーターとかマフラーとか。確かに。そう、私も編みましたね。編みましたね。セーター編んでて、最初はなんか気合入ってこうキツキツで編んでるんですけど、だんだんなんかもう、何ぎーって言ってから、ゆるゆるになって、もう逆さまで。編んだことあります。そのまま編みました。慣れてくると、このゆるゆるが最初からできるようになるから。そうそう、ゆるゆるの方がでも着心地いいんですよね。柔らかくて。この模様編みとかを一生懸命頑張ってやってたので、もうキッチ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 。なるほど、あとね、気合い入れて高い毛糸の、羊毛とかが着心地悪くって、結局アクリルに冬になって、意外とね、ありましたね。これもらった人はさ、なんか、ね、捨てていいのかもうね、処分に困る人が多いって聞きました。ね、なるほどですね。いいの、あげた人も覚えてないから。そうだね。でもなんか捨てるんだったら返して、みたいな。あんだけ苦労した、なんか私の分身みたいな気持ちはありますけどね。でも、返してもらったとしても着ないもんね。そうなんですよ。またほどいて。それはもうめっちゃ難儀。ね、100均で毛糸買った方が早いもんね。さっさっさ。そう、あとね、得意なものっていうか、私結構、なぞなぞとか、算数とかが強くって、あ、この間のあれ、リエは答えてくれたけど、3つ知らない、まだ。だから、あれ3番目が難しかったのに、なんで3番目ができて、1番目と2番目。あ、そうそう。3番は、私、なんかそう、最初引っかかったんですけど、ピンと来たんですよ。あ、違うって言って。そうそう。なのになんで有利に逆だって、あーみたいなね。娘がね、から送られてきて、何の解いてみって言ってる。あれ2分では無理ですね。なんか結構難しい、なんか謎謎をね、ユーリンが出題してくれて、そうそう。結構時間かかりました。私2番がダメでしたね。2番は内容何でしたっけ ?2 番はね、5分で、5台で、5分で5個できるの機械で、100台で100、
100台で、あれ ?100 台で100個。あ、違う違う。あ、100台で100個を作るのに何分かかるか、うん。これはすぐできたんですよ。うんうんうん、一番ですね。一番が難しかった。うん、あれは ?1100 円、うん、合わせて1100円のボールとバットがあって、うんうんうん、で、その差額が1000円で、うんうん、じゃあ、ボールはいくらって。ボールはいくらでしょうつって、100円ってすぐ、うんうん、答えたけど、うん、違うっつって。そう、これが違うんですよ。100円じゃないんですよ。あ、何だって100円だったら100円足す1000円がバットになるでしょ、うん、そうすると1100円と100円で合わせると1200円になっちゃうでしょ。ああ。謎解き終わり。そう、それがね、結構、ってなって、うん、あれが難しかった。なるほどね。何、うん、謎謎なの？いや、普通に算数です。うん。あとはね、48分で、いっぱいになるハスの池、1日で倍になるハス、これが48日間でいっぱいになるハスは、半分になるのは、何日間かっていうやつで。そうそうそう、池が半分になる。池のハスが半分で埋まるのは何日後かっていう。うん、ね。うん48日間でいっぱいになるのが、はい。半分？うん。そうそう。倍ずつ増えていくんですよね。一日で倍になるんですね。そうそうそう。いつ理解しろー。原稿がたくさん取れのそうだな。確かにね。うん。ねえ。そうそうそう。じゃあまあこれも来週に持ち越そうか。ということで、まあそういったのが、意外とすぐだなって答え出したもんだから、娘がびっくりしたみたいで。すごい。うん。あこれ以上には考えてなかった、なんか。そうそう。全部なんか引っ掛けみたいなね、そうそう問題です、ね。よく考えればわかるんだけれど、焦ると、無理ね。そう。だから2分って言われたらもう無理。うん。うん、全部引っかかる。うん、じゃあゆっくりと考えて。そう。ちゃんとラクダも見つけましたから。見つけた。見つけた。よかった。見つけました。よかった。っていうこと、これ、リエは前にそれやったの？やった。ラクダは、ね、うん、別のグループラインで、まず流れてきてて、うんうん、それを、ミツが、また、ビジョンの方にも送ってくれてっていうので、うん、そうそう、だから最初、ね。どこから来た？あれじゃないですか？ダンスの方じゃなかったですか？ああ、ダンスの、そうそうそう。ダンスの方です。ああ、そうかそうか、うん、水曜日のね。はい。カッポーさんが、運転免許センターのテストみたいだな、ひねくれてるって、うん。そうね。今、だから私、運転免許、受けて、落ちる自信がある。うん。意外と、ひねくれた問題ばっかりなんで、うん。結構引っ掛け多いですよね。そうなんですよ。うん、そうそう、息子がなんか免許取りたいって言ってて、まだ中、中二なんですけど、うんうん、で、試験あるの？とか言ってて、あるよめちゃめちゃ引っ掛けあるよとか言って、とか言って。うん、それも90点以上だもんね。実地だけで取れると思ってたみたいですね。なんか彼女をドライブに連れて行きたいらしいです。かわいい。18まであと何年だ、でも今14？うん、4年後。4年ですね。うん、まあ、バイクは16から取れるけど、二欠ができるのがね、1年後、その1年後から、ね、だから、うん。バイクは乗らないと思います。うん、怖いよ、バイク。みんな最近バイク乗ってくれないんだろうな。怖いですよ、あれ。生身の人間がスピードで走るなんて恐ろしい。とっても気持ちいいんだけどなぁと思いながらもう何年な、うん、乗ってないんだ私、うんうん、また乗る機会があれば、うん、ぜひ乗りたいなと思っている私です。私苦手はですね、うん、今思いつきました。自転車苦手ですね自転車、もちろんバイクも、うん、自転車は一応乗れるとこまで行ったんですけど、うん、
もう本当グラグラなので、うんうん、もう道路沿いとか、うん、ちょっと危ないなって自分で思うんで、うん、私も、うん、公園で練習してちょっとどうにか乗れるようになったぐらいのところで、うん、多分だから今乗ってもまたちょっとグラグラから始めてっていう、うん、私も小学校の時以来乗ってなかったんですよ、うんうんうん、そしたらツール・ド・沖縄のファミリーコース、うん、名護市役所からこの元武庫まで行ってそこから船に乗って伊江島一周するんですね、うんうんうん、そのコースを行こうっていうことでみんなで、ね、うんうん、って乗ったことないし、もう小学校から乗ったことないしって言ったら、うん、うん、大丈夫だよ大丈夫だよって、で練習しようっていうことでうちの弟から自転車を借りたんですよ、サイクル、うんうん、ギアがついてるからギアも使ったことないから、うんうん、もうこれしかないっていうからこれを練習したら、あ、乗れるじゃんって言ってそのまま出たんですよ、すごい。結構でもで行くときは、うん、本当に交通規制があって、うん、大丈夫だったんですね。その時にも本当にギアとか、うん、3回ちょ転倒はしたんですけど、うん、帰りになったら交通規制がなくなっちゃって、うん、もうなんかちょっとのね、この本当になんていうのかな、トラックがめっちゃ、だから採石場のトラックがバーってそばから通るんで、うん、もうめっちゃもう怖くて、うん、だけどここまで来たからもうなんかもう完走したいなと思って頑張って完走しました。すごい。あれでもう最後だな、もう怖いみたいな。私も、最初に、自転車乗った時っていうのが、うん、教えてくれた人がいて、それで、パッと行って回って、あ、乗れるじゃんって言ってそのまま、姉妹一周、うん、だったんで、ちょっとはい、じゃああと5秒になりました。はい。それでは来週のテーマ、好きなアロマの活用法です。です。はい。ありがとう。カンボイさん読むの忘れてた。ごめんね。許して。それでは、また来週も聞きに来てください。バイバーイ。ありがとうございます。ありがとうございます。また再来週。